アミメニシキヘビは今月6日、横浜市戸塚区のアパートの部屋から逃げ出しました。住民の皆様、近隣の方、あと組織に協力いただいている方に対して本当に今までありがとうございましたという気持ちと、本当にご迷惑かけして申し訳ございません。ヘビの体長はおよそ 3.5 メートル、直径は10センチ。警察や消防団などが周辺の捜索を続けていましたが、今日午後5時前、爬虫類の専門家が飼い主の部屋の屋根裏でヘビを発見したということです。いなくなってから17日目でようやく見つかり、この間、怪我人や被害はありませんでした。